私は誰でしょう。当たり。では攻撃モードオン。覚悟しなよ。ハンデで烈風よ吹き荒れろ。勉強した甲斐があったかな。これで終わりよ。
球よ、焼き尽くせ。
では問題だ。兄貴といえば？ピンポン、なかなかやるな。俺の剣を受けてるな。やるなって